お疲れ様です。今回のリクエストなんですけども、たまには三人麻雀ということで、コメント入ってましたんで三人麻雀やってみましょうか。三人麻雀もね、別にこう変わらないといえば変わらないんですけどもね、で自由対戦でランダムで対局ということですね。まあ役牌とか自牌の制限がさらにきつくなるかなというところです。はい、まあこれはもう一色に向かえばいいでしょうかね。でチュンがもう早速切られてますんで、ペーってこれ出せるやつがあったよね。まあ一色にならないねこれ。でこの辺りでね、もうそろそろね、あの方向を決めなくてはいけないんですよね。まあこれは手広く構えていってもいいと思いますけど、あこれいいですね、とってもね。この場合はこう構えた方がいいですよ。あのやっぱりこう統一統一に伸ばしていくとうまくいく可能性が高まるかなってところです。でこの辺りでだいたい上がり目がね、これ泣かないですね、さすがにね。あ、やられました。へえ、なかなかいい街ですね、レアンウソはね。ドラダルでマンガンと、まあ本当同じですよ。眺めていただいてね、恐縮なんですけども、特に変わった技とか、うん、なんか決め技とかね、あの魔法のスキルっていうのはこれないんですよね。三層引かないかなって思ってるぐらいで、これはまあさすがにリーチいかないですね。ほら上がれないというね。変わらないですね、うん、これでリーチいきましょうか。キューピンがない。あ、これチーソンもないですね。あ、面白いですね、なかなかね。このカラテンリーチ成功みたいな感じでございます。はい、これはドジりました。これ知名度になるかもしれません、こういうのは。このテンパイ見したくないな。でも3000点ゲットですね。はい、こういったミスもつきものでございます。よく場を見てないといけないですね。これはピンズに寄せていった方がいいんじゃないですか。ピンズがまあドラなんでね。はい、じゃあこれはトン。じゃあここで一色に切り替えていきます。まあこれによってね、もう他者から見ても、ああ一色いってんだなってことが分かりやすいですから、自敗が絞られることも覚悟していかないといけないですね。あ、絞られないですね、全然ね。なんかこれで上がれるんじゃないですか、いとも簡単に。はい、上がれました、いとも簡単に。これは簡単でしたね、発射って感じ。これで決まりじゃないですかね、大体ね。ドラがトンということですね。これマンズの19をちょっと抑えて、アンパイに使いながら進みたいかなと思いますね。このままだとちょっとメンツが足りない恐れがある。ピンズがうまいこと伸びてくれればいいんですけども、どうでしょうかね。もしくはこの役合がポンと重なってくれるとね、あー、リーチか。これね、あ、いいですね。ちょっと不利なリーチですよ、これ。やられましたか。まあ、展望は横一線って感じですかね。はい。トン3局ですけど、これでもうトンラスなんですよ。まあ、積極的に泣いていきましょうか。マンズが1万なんで、手拍子でポンと切らないように気をつけたいですね。お、1万がドラっていうのかね。ウッパソポンさせてもらえますか。すいませんけど、どうでしょうか。あ、これはこれでいいですね。はい、もうあとは皆さん同じだと思います。私が着々言うことはないと思います。あ、これで上がれるでしょ。このウーソーがアンコの時のイースーソーってね、結構上がれるんですよ。あのイースーソーが余る傾向にありますからね。これはまあなんか連単品って感じですけども、まあ、3人うちに連単品あまりないですから、これ想像ね、後半で処理しきれなくなるパターンですね。ああ、これはまずいですね。トンとかナンも経験には切れない形です。この場合も3層2枚切った方がいいな。これはポンしましょうか。あとはこれで、あ、テンパった。よし。これなら上がれるかな。はい、上がれますね。あれ、役ないんだ。なんでよ。あ、何入しちゃったんだ。しまった。ドジその上ないね、これは。
同時すぎるこれで関してチーズを引いてリンシャン解放ってのはないですかね。あるわけないな。これはね、これはちょっと渋いですね。あー、ここまでですね。ドジをしました。本当にドジをしました。これ急走となんかのシャボってことで考えられるな。はい、急走アンコでした。パーフィーね、手が遅かっただけか。はい、乱入しました。あの、ナンバに入ったことをね、全然確認してませんでしたね。はい、大変お見苦しいところをお見せしました。まあけどここまで緩いことやっててもトップを取ることは取ると思うんですよ、これ。うん、で、パスをポンと引くことは、ありましたね。はい、簡単ですね、これはね。パスは、カンパスと合わせて引くの得意なんですよ。サブローソーよりも得意と言ってもいいですよ。まあ、優勝するのは優勝するでしょ、これは。ほら、ドジばっかりやっててもね。はい、ピンズに寄せたいところかなと思ったんですけども、どうも寄りそうにありません。頭を合わせていこうかな。もうチーソーが全てですね、今回。あ、これいいですね。チートイも忘れないようにした方がいいかなって思います。これはさすがにリーチ打たなくてもいいですよ。できればね、これシャボに変わってから、もしくはローソーを引いてからにしたいですね。これはポンした方が動きやすい。じゃあ急走短期に一旦構えて、一旦構えたまま上がりました。頂戴します。いい層がドラ、あー、ばらけてきてますね。ナンが役牌なんで、ここを生かしていけるかな。で、シモがちょっと想像の一色手に偏ってきてるところですね。場合によっては軽いのだったら上がってもらってもいいんですけど、これチートイしましょうか。はい、ピンズがだいぶ余ってるんで、これに合わせて手組みをしていくといいかなってところですね。はい、じゃあこうなりますよね。まあ、リーチしてもいいんだけどな。リーチしましょうか。同じですからね、位相短期変わらずですから。お、出るんじゃないですか。はい、出ましたね。まあ、簡単ですね、これはね。上がれることが約束されてたようなね、大会ですよね。そうか、まあ、そろそろ親番を終わってもいいかなと思うんですけども、さらに大きく突き放して誰かを飛ばすっていうのがいい終わり方かなと思います。じゃあローソーを切って飛ばしにかかっていきましょう。まだ役割は切っちゃダメですね。はい、これいいですね。ここでピンかな、やっぱり。うん、これで初ですね。はい、切りやすくなってきました。はい、うまくいった。思った通りになりました、やっぱり。で、チュンでどうぞ。泣かないというね。ああ、まあ楽な親落ちですかね。3アンコがついたのか。いい手ですね。チュンが泣かれなかったのはもうアンコられてたからか。うん、まあこれで終わらすなら適当なものをね、あの遠い面の方に上がってもらって終わるってこともできるんで、役牌を切っていきます。役牌を切って面前を崩させていくとね、付属な作戦。サブロック急走、はい、じゃあリーチかけましょうかはい、簡単に終わりました。うん、3人打ちは実力の明暗がね、はっきりしやすいんで、最初から楽でしたね、トンパツからね。まあ、こんな結果になりますね。まあ、4人打ちよりちょっと時間がかかったなっていうのは、連チャンをしまくったからだというところでございます。それでは今回は以上です。